はい、皆さんどうもこんにちは、ゆろと申します。よろしくお願いいたします。今回なんですけどもね、子供の方でね、遊んでいきたいと思います。そう、エピソードからね、聞いていこう。前回ね、エピソード溜まってたんだよ。なんだろうね、今回どうした、ゆのさん、うん、お疲れ様です。あ、お疲れ。すごいな、なんだろう、毎回仕事がエグいんだよな。どうした、うん、このお部屋、うん、あ、ほんとよかったじゃないか、とてもいいことじゃないか、この部屋ほんと激狭ですよね、とかって、もう喧嘩になっちゃうからね。よかったよ。うん。体丸めなくていいです。あー、それはやばいね。何にも心配しないで。うん、なんか今お花生えてる、すげえな、ちょっとかわいいな。幸せ、あ、幸せ、幸せ、ちょっとなんか家になってきたな。もう変えたいな。これさ、一回さ、決めた言葉ってさ、変えられないよ。なんかさ、この、あ、幸せ、幸せさ、なんか、質問の意図がよくわかんなくって、ちょっとわかんないみたいな感じさ、選択肢がいっぱいあって、どうちゃんかわいいお部屋、いや、どういたしましてじゃない。ありがとうなんだから。かわいいナンスタ写真が、あ、いいことじゃないか、頑張れ。あ、まあ、特定されないように気をつけてね。うん、まあそうだね、それはぜひお願いしたい。だって部屋は君のかもしれないけど、家はこっちのもんなんだから。うん、あ、でもちょっと掃除好きそうだもんね。実際知らないけど。うん、新聞紙ガサガサガサってなんない？え、なんかつけるじゃん、そのまま行くってこと？ゴム手袋。ああ、なんかあの静電気かなんかでホコリくっつくみたいなやつ。違う、みんなのお家、家族のお家、いつもガキガニしたいです。あ、まあ確かに。え、掃除してくれる系、家中の。お前いいやつだな。これは本当は内緒なんですけど、うん、え、大丈夫、言っていいのそれは。何系？このお部屋には、あ、そういうこと。え、どこにいくら隠してんの？え、欲しいんだけど。勝手に取ってこい。やばいか。あ、同じこと言う。どこどこ、いくらあるの？場所教えてくんなさそうじゃない？いくらあるか聞いてみる。あと探せばいいから、こっちで。いくらあるの？それはへそくりだから。こいつ言わねえのかよ。言ってくれ。まだ、500円玉が1枚だけ。そうなんだ。あーねー。500円券だったら、お菓子とか、アイスとか、何でもいいけど、いろいろ買えるよ。ユノもね、500円玉好きだよ。どう？交換するって。いや、お前がいないときに行くわ。で、500円探すわ。どの辺にあると思う？安直に考えた棚の中とかじゃない？さっき、後ろにあったじゃん。探せないの？追い出せないの？なんとか、この2匹を。めちゃめちゃ家の中にいるじゃん。出てけ。頼む。出てけ。そしたらいける。あ、でもさ、これさ、聞いて、その部屋で思い出したけどさ、知ってる？これすごくない？家具？買えるんだよ。今更だけど、ほら。全然気づいてなかった。このさ、熊とも壁飾り左手見てさ、ちょっと一瞬ね、揃えてやろうかなと思った。ちょっと、けどさ、これさ、なんでさ、熊ともシリーズこんなあるんだろうね。すごくない？一応そっと揃えてやろうと思ってるけど、ちょっと一旦、模様替えして、部屋を熊とも祭りにしてみたいと思います。どうする？猫たち熊に変わったらめっちゃおもろいけどな。でもどんな部屋になるんだろう？なんか一個一個見ても全然思い浮かばない。これってさ、だからどこの部屋が変わんの？メインの部屋なの？さっき映ってたじゃん。それともなんか、猫たちの部屋とかも影響するのかな？関係ないのかな？やっぱりメインの部屋だけ変わんのかな？それで言うとあんまりお買い物してこなかったし、なんか俗に模様替えみたいな、そっち系してこなかったからな。どんな感じなんだろう？思い切っていっぱい買う？服とかもね、こんな感じでいっぱいあるんだよ。ほら、すごくない？これなんか若いってて、帽子、下、上とかさ、いろいろあって、その中でも帽子だけでめちゃめちゃ種類あるもの、すごくない？レディーハット、スプリングハット、めちゃめちゃすごくない？モードグレーニットキャップ。青じゃねえや。違う、黒色バージョンだ。すごいね、今、全然ミスすぎたわ。え、まだ下もあるの？すごくない？ピンク、リボン、でかいな。ガールナイトキャップ、ボーイナイトキャップ、え？ガールナイトキャップ、ボーイナイト、色違いでってこと？もうどっちでもいいけど。赤か青かでよかったんじゃね？もう、すげえな。だいぶ、あるな、これさ。買おうと思ったらさ、めっちゃ悩まない。え、待って、これもいいけど、これもいいし、みたいな。まあでも、服ね、好みがあるからね。なんか、ちょっと可愛らしい感じのものが好きな人もいれば、やっぱかっこいい感じのものが好きな人もいるだろうし。すげえな、だってもう下だけでめちゃめちゃあるもん。もうやばいよ。もう全部見たら長時間かかっちゃう。すげえな。靴もめっちゃ種類あるじゃん。でもね、大丈夫。簡単なのがある。全身っていうものがあるから。これいいじゃん。ガーデニングするからね。うちのお猫たちは。
そっとガーデニングに秘めた。まあワンちゃんね、この服ちょっと見たいよとかあったらコメントまたそっと買うわ。そう、これもね、おもちゃとかもね選べるから、どうしよう、何にしよう。うわ、バドミントンいいな。けどな、どうしよう、上から順番にいってるから上から買う。下だってもう何もなかったもんね。なんかせっかくここまで来たら一個ずつ買おうか。さっきのは2匹同時、同時とか2匹に入るやつだね。こっちは茶色の猫にだけあげられるものはね、何にしよう。うわー、毛虫取り買うか。虫な、さっき追いかけセット買ったもんね。何にしよう、シャチホコフィギュア、魚の絵、絵関連多くない。まあ、車が一番無難じゃない。車にしようか。ライト、クマ、クマだと仕方がないな。クマにしてやろうか。仕方がない。いや、もうこれはだってね、もう今流れ的になんかもうクマにしてくださいって感じだったじゃん。これ、ああ、今まで手に入れた素材とかの話か。あ、鉢ね。ああ、そういうことか。種、あ、種とかもそうか、買えんのか。餌も、すげえな。そういう感じで分かった分かった。で、あとは、とりあえずあげていこう。そうそう、お絵かきをね、君たちに、これを信ぜよう。どうぞ、お納めくださいませ。おー、すげえ。喜んでくれたらいいで、どうする。うわ、お絵かきセットかよ、とかで泣いちゃうよ。あ、クレヨンだったんだ。あ、でも、ちょ、ぽかった、ぽかった。あ、ほんと、よかった、よかった。いいことじゃないか、お納めくださいませ。お絵かき好き。仲良く使ってね。なくなったら言ってね。お絵かきずっと欲しかったってこと好きなんじゃない。うん、仲良く使ってくれ。喧嘩されたら困っちゃうからね。同じ色を使いたくなったら、うん、順番に使えばよくない。その時は、うん、ああ、まあまあ、確かに。じゃあ、まあまあ、平等だね。それがいいです。ああ、そうだな、頑張れ。いいと思う。早速、うん、お絵かきして頼む。君たち喧嘩とかしないでね。なんかこの猫たちなんか、はい、ちょっと楽しいなんかあんまり猫ないけどね。ちょっと仲が、ね、ありがとう。ああ、いいえ、どういたしまして。よかったね。ありがとう。ああ、どうもどうも、よかったです。おめでとうございます。いろいろ書いてね。今日さ、これさ、絵とかさ、文字とかさ、めちゃめちゃ上手くなってさ、すごくない？そうなったらすぐ YouTube 上げようよ。おもろいけどな。これ、ああ、そう、片、ねえ、これさ、片方しか上げられないのにさ、2匹の前でさ、上げるのやめない？ちょっと悲しい気持ちになんない？やった、車のおもちゃが、うん、おもちゃの大定番、おもちゃの大定番、クサだな。なんかやばいよ。この車で、絶妙な気持ちになるな。どこに行こうか。え、なんで、なんか、場所のチョイスがそうやん。おもちゃだよ、死んだすわ。でも楽しかった場所？どこに連れてってくれるんだろうね、逆に。楽しかった場所を選んだら。楽しかった場所まで行っちゃう、うん、どこ連れてってくれるんだろう。あ、なかったわとか言ったらめっちゃ悲しくない？楽しかった場所まで頑張って、うん、あ、絶対名称言わないじゃん。まあ、それこそ公園とかさ、なんかどこでもいいけど。赤い車欲しかったから、うん、あ、そうなんだ。赤色好きなのかな。よかったね、いいことじゃないか。大事にするね、ありがとう。よかったよかった。これでもうめちゃめちゃ秒でぶっ壊されたら悲しいからね。うん、大事にしてくれ。いいことじゃないか。あ、ゆのさんにプレゼントがあるです。え、こっちの分ないのとかかと思った。いつもお世話をしてくれる、うん、ゆのさんに、はい、何くれるの。ありがとう。このお花でありがとうの気持ちを。あ、なんかお絵描きセット渡したから絵描いてくれたのかと思った。お伝えしちゃうです。あ、そっちね。ありがとう。ひまわりだ、すげえ。ひまわりをもらいました、ありがとう。え、蝶々付き、ありがとう。大きなお花だね。この話してる。かわいいことしちゃって、かわいいことしちゃって、草だな。いや、でもまずお礼だろ。相場、ありがとう。ありがとうの気持ちを、うん、ゆのさんに伝えたら。あ、そうか、もともとだよ。感謝の気持ちをって手だもんね。ゆのさんに、うん、ありがとうって。それはもう物もらっちゃったです。言ったら相場ありがとうって言わないか。うん、ああ気分が。あ、ほんとよかった。お花生えちゃってる。そうそう、こいつ花生えるに伝わらない。さっき3日生えてる。あ、まあ、いや、いい、いいことなんじゃない。このお花、うん、ひまわりっていう、うん、知ってるわ、お名前なんです。なんでだよ、さっき今喋ってたわ。知ってたです。あんまりお花わかんないけど、ひまわりだって知ってるわ。ひまわりの花言葉は、うん、それはごめん、知らなかった。あなただけを見つめる、そうなんだ。初めて聞いた。ふうもひまわりみたいに。ああ、いや、それは真空のお断りなんだが。いつも見てるですよ。やばくないか、めちゃめちゃ怖い。だって目がガチだもん。ゆのさんも、うん、いつでも、うん、ふうを見ててほしいです。それはきりな。いや、きちいな。嫌だな、これ断るっていう選択肢ないの。めちゃめちゃすげえな、おもろいな。いや、そうそう、なんかこの後プレゼントあげるのガチやだな。すごい、いや、まあ、うん、なんか言うの代わりにしてくれ。これは、あの、君にこれだから2匹の前であげるのやめない。どっちかだっけ、それは無理だと。その選択肢はな、いや、まあいい、いいけどさ。クマ
ちゃんのぬいぐるみ、ありがとうです。よかったね、いいことじゃないか。すごい可愛いですね。そう、めちゃめちゃぬいぐるみとか可愛いね。リボンがついてるぬいぐるみ好きだよね。好きだよねってさ、これあんま好きじゃなかった時やばいからね。可愛いねでいいんじゃない。ハートマークつけんだよね。そこがいいや。可愛いです。ああ、よかったね。ああ、いいことじゃないか。茶色のクマちゃんには赤いリボンが、うん、こっちの猫さ、なんか褒め上手というかさ、なんかわかる似てるの。あれだよね。今日から、うん、お友達です。あー、オッケー。リボンを整えて、ごめん、ちょっとぐちゃってたのかな。仲良くしましょうね。ね、今ちょっと褒めてたのに、なんかごめんな。ゆのさん、本当にありがとうです。こちらありがとうもらったから、どうもありがとう。お前だけを認めることはできないけど、どうもありがとう。いいことじゃないか。びっくりしたね。あ、ここね、忘れてたわ。ガーディン、こっちと、もう、向こうどうやって猫入って。あ、こうか。一瞬猫の飼い方がわかんなかった。ガーディング、なんだろう。ちょっとかわいいな。いや、でもいい動画。素敵なお洋服が着られた時は、あるのか、ムービーが。放送しちゃうです。放送しちゃうです。は、どういうこと？え？え？あー、そういうこと？皆さん、豊作ですか？豊作ですか？質問おもろいな。猫だよ。あ、うん、そうだな。豊作です？そうか。いいね、自分のタイプ、これ。大型チューブの一旦押したらいいんだよね。お時間です。すげえな。服を出たらこんな感じになるんだ。あーね、こうやってさ、猫の農園にようこそです。お金もらったか任せて畑を耕しちゃうです。ここ、ここもさ、なんか SE みたいなの着せないの。ひまわりとかいろいろ植えたんだよ。植えたんだ。あ、ひまわり。さっきじゃあこれ自分で植えたって言ってると、漫画の苗とかです。漫画の苗とか、漫画の苗とか。猫ね、秋になったらね、秋、漫画のお花をたくさん摘むんだ。うるせえな、聞くとか。漫画の花束をユノさんにプレゼントするの。漫画の花、めっちゃおもろい。漫画もらえる。ふふふ、ユノさん、きっと喜んでくれるです。もう自分いないテンション感なんだ、これ。豊作目指して、よっこらしょ。頑張ろうとかじゃなくて、豊作目指して、どっこらしょです。感じなかった。実がなるのが楽しみ ね。今日はここまで。あ、オッケー、ありがとう。お疲れ。バイバイニャです。いや、すげえな、おもろいな。なんかこういうの見たら服あげたくなるな。すごいね、そういう作戦か。てかすごいね、ただいいの伝えるのめっちゃダメだよ。ちょっとここすごいかも。なんか喋ってない時にピコピコした方がいいだろうけど、喋ってないタイミングないもんね。そうだね、聞けるからな。いや、聞けるな。ご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントの方もお願いします。またねー。